尾道の居酒屋うれし屋のおかみに海外旅行のお話を聞いてきました。おかみのミミさんは若い頃からのバックパッカーだと思っていましたが、なんと海外旅行に行くようになったのはここ 4,5 年ということが分かりました。海外旅行に行く前に準備することや情報収集の仕方などたくさん聞いてきたので、よかったら最後までご覧ください。通信手段はめっちゃ発達しとるらしい。通信手段っていうのは通信手段もう iPhone 出たらみんな最新に変えるとか、Wi-Fi とかががっつり飛んでるってことですか？飛んでる。弱いところもあるかもしれんけど、私は全然不自由なくできた。もうぜひモルディブに興味がある人、高い券で諦めずに、ローカルの安い手段でもう十分楽しめるから、ぜひ行ってほしい。ただローカル島の情報がネットにはあまりにも少なすぎて、やっぱモルディブとかで検索すると HIS さんとかね、なんかやっぱその大手の旅行会社のサイトばっかり出てきて、その値段見たらもうへこたれてやめちゃうみたいな。だけどもう英語で検索するとかね、英語の勉強にもなるし、現地語が多分一番、情報としては出てくるんだと思うんですけど、やっぱり英語で検索できるって結構大きいですよね。ね、じゃけ英語力があればね、もう怖いもんないよね。じゃあミミさん、海外旅行するときって結構英語で検索しますか？情報収集しますか？モルディブはした、日本人がブログにアップしてくれとる分もあったりするけど、もう大体コロナ前の情報で古いんよね。でも本当みんな親切やなって思うのが、空港のここの近くの ATM がめっちゃレートがいいよとか、ここの角曲がったらSIM カード契約できるよとかね、なんか本当に助かる。知らん人のためにあんな情報詳しく載せれん。いやでも私もそれめちゃくちゃタイに住んでた時から思ってて、情報って本当に貴重じゃないですか。レストランの情報とか搭乗口とか、あとタクシー乗り場とか、ここはダメなんだよとか、ここで乗るんだよみたいな、その現地に行かないといけない知り得ない情報とかを本当に親切に写真付きで載せてくれてる人がいるじゃないですか、いっぱい。本当になんて博愛主義じゃないけど貢献の心がすごいって思いますね。でその情報をもう一回見たいと思った時に、自分が SIM カードを無事ゲットできとるかどうかもわからんから、もう全部スクショ撮って携帯に保存しとるけど、その後 Google マップのオフラインモードね、そうなんよ。 Google マップを日本でダウンロードしといて、で現地の Wi-Fi がないところでもダウンロードしたエリアは Wi-Fi なくても見れる。それは自分の現在地もは出るんですか？出る。それは知らなかった。でもなんか徒歩だけやったかな、なんかやっぱ制限はあったけど、大体出てくる。あと最近知ったのが eSIM。 私今まで現地の空港着いて SIM カード契約するのにめっちゃ並んどったの、列に。並ぶんですね。並んで SIM カードお姉さんに入れ替えしてもらって、日本の SIM カードをもう絶対なくしたい絶対ダメですね、なくさんようにっていう風に心の隅に置いとくのがめっちゃストレスだったんよ。でも私まだ eSIM 使ったことなくって、めっちゃ便利よ eSIM だったらアプリを携帯にダウンロードして、で日本におる時点でもう購入しとくに何日かっていうコースがあった、それ購入しといて、向こうの現地に着いた時に設定画面から設定を切り替える。もう私毎回気をつけんといけんと思っとるのが、向こうに現地に降りて飛行機 Wi-Fi ないうちに解除したらね、向こうの電波拾うじゃん。じゃけもう絶対向こうの電波拾うなと思ってもう飛行機マークがついとるかどうかめっちゃ確認する。海外旅行するようになって結構経つんですけど、一番最初に、父親と行ったサイパンっていうのが高校生の時が初めで、24か5ぐらいの時にタイの一番最初に行ったのが家族旅行で行ったんですけど、そこから海外旅行行くようになって、まだ全然スマホとかが出てない時代から行ってたんですけど、最初の頃はもうまず携帯は海外では使えない、使ったら本当に言われてたように大金が課金されてしまうからできないとかいうのがあって、最初は
携帯は使わない、うんで現地で何とかする、うんで現地の携帯と現地の SIM を買うようになって、うんうんでその後は日本の携帯でデータローミングみたいな、うんうんうん1日2500円ぐらいだったかな、でそれを使うようになって、うんで携帯の SIM ロックを解除して現地の SIM を入れるようになって、みたいなこう段階がこういろいろあったんですけど、今はもう eSIM ってことです。 eSIM、今その話聞いて思い出したけど、私も妹の Wi-Fi の妹のルーター持って歩きよった。でそのルーター自体も充電せんといけんじゃろ。そうめっちゃちっちゃいものじゃないけでもうっかい重いんですよ。思い出しすごいた、妹の Wi-Fi 自体私も日本の空港で何日間っていうのを借りて、うんうん携帯と妹の w i f i と、あとなんかこうモバイルバッテリーみたいなのを持って、カバンとかがめちゃくちゃ重いんですよね。じゃね、いやそれ考えたら本当すごい進歩よね。すごいですよ。 SIM ってもうだって物理的なものだと思ってたから、確かに、eSIM ってどうなってるのみたいなねでちゃんと電話番号も振ってあるってことですよね、現地のある。で日本の SIM カードは携帯に入れたままでいいけ、なくす心配もないし、すごい便利よね。なんかこの前私はまだ eSIM 使ったことがなくって現地の SIM を入れ替えて使ってるんですけど、iPhone って SIM 入れるところ針みたいなので刺して出すじゃないですか。あれを忘れていっちゃって、はいはい、そう絶対ピンいるよ、ピンがピンいるよ。日本に帰ってきて、でその日本の、SIM を入れるために開けなきゃいけないんだけどピンがないからやばい開けられないみたいな、でいっぱいいろんな安全ピンとかなんかこうピンとか探したんですがなくって、でどうしたかっていうと日本の空港で知らない人に声をかけて、すいませんピン貸してくださいみたいなそれで開けて入れ替えたんで、私SIM カード自体を物理的な SIM カードを Amazon で買って、でありますね、それを持っていきよった時があったっけ、そういう日本で Amazon で買って現地に持っていく場合って向こうでピンがいるんよね。そうですね、そうですね。ね、じゃけんもうピンって向こうでもうピンじゃけんもうしょうがないっけ、携帯電話のお姉さんに契約はせんけどピンだけ貸してくれって言ったらめっちゃ嫌な顔されたそらそうよねってでもピンって、針の穴って意外と入らないですよね、めっちゃちっちゃいもんね。ちっちゃい、あれ困るね。困る、じゃあそのAmazon で買った SIM、 現地の SIM っていうのは、そのピンついてないんですね。ついとるけど私が持っていくの忘れてたなるほど、でその現地の SIM をその Amazon とかで買うっていうのも知ってたんですけど、現地で実際に使えなかったらどうしようっていう思いがあって、なんか結局もう現地で全部やってもらえばいいやっていう思いがあって、それが確かよね。だけどやっぱ人生で最初の海外旅行はもうなんせ成功体験をしてほしいけもうトラブルのないように近場でもいいからめっちゃ海外って楽しいじゃんっていうのを経験してほしい。じゃあやっぱ向こうに行って、コストが高くなったとしても、もう確実にできる方法、それを選ぶっていうのも賢いと思う。めっちゃ楽しかったわ、次どこ行こうかってから検索する、なりますもんね。で結構こうちっちゃいトラブルとかそのピンがなくって、でその契約はしないけどピンだけ貸してって言って嫌な顔されるのも、なんかこう体験になるっていうか、確かにそうですね。で嫌な顔されつつも、そのピンを貸してって言えた、でピンを借りれた、で SIM を変えれたっていうのって結構、そうよね、乗り越えたみたいな、ありますよね。ね、ある。やっぱりね、私、日本にずっといるのもやっぱりそれはそれでいいことだと思うし、自分はやっぱ海外が好きで国内旅行よりも海外旅行に行くのが好きなので、国内旅行をあんまり知らないっていうのもあるから、そういう国内旅行をたくさんしてる人に対して憧れもあるんですけど、やっぱり海外に行く、メリット、デメリットもたくさんあるんだけど、危険な面もたくさんあるけど、やっぱり海外に行くといろんな文化に触れるし、同じ人間だけどここっ
違うんだ、国が違うけど結構ここって似てるんだとか、そういうこう経験とかってすごい自分の中に生きて、で生きる上でもすごい楽しい思いとかもできるので、多分私は海外旅行って結構おすすめだと思う。なんか進めたい方なんですよ。私も進めたい。ぜひ行ってほしい。でやっぱ日本って素晴らしいっていう風になんとなくは分かっとっても、実際に行ってみて、わ、日本のご飯ってめっちゃ美味しいじゃんとか、バスが時刻通りに来るのが当たり前と思っとったけど、世界基準で見たらそうじゃないんじゃんとか、日本人はめっちゃ優しくて親切なのに出てから気がついたりとかね。そうですね。だけど日本の良さは私は出てみんかったら分からんかったかもしれん。で私はモルディブで鳥さんあれ撮って、あそこのドル札そうあそこのあれあったこれこれね、このドル札、これってここが破れてて、でここに100ってそうマジックで落書きしてある。私これ思い出として撮ってるのはモルディブってモルディブルフィアとベードル2種類が流通してる。でベードルはこういう風に破れてたり落書きがしてあったら使えんらしい。偽札に見えるからなんかね、なんか理由があってこれは使えんらしいんじゃけど、私はお店の人にこれをお釣りとして返してもらったので、絶対にこのお金は使えんって分かっとったはずないよ、じゃけどもう使えん金じゃけお釣りとして旅行客に返したら思うたんじゃろうね。でも5ドルって結構大きいですよ今だと700円ぐらいね。そうじゃね。で私なら日本が好きで日本に遊びに来とる海外の人にそんな使えんって分かっとるお金よう返さん、じゃけど返せるんよでやっぱそこは良くないことではあるけど、日本人は平気でできないことでもされちゃうんよね。でそれがすごい教訓になったりだとか、あとギリシャのサントリーニに行った時にホテル代二重請求された話があるんじゃけど、なんでですか？私は現地でホテル代をカウンターで払うと思ってた、現金で。でそしたら実際には私が旅に行く前にもうカードから落ちてた。アゴダか何かで取った。そうアゴダ経由ブッキング.com で取っとった。で落ちとることにももう気がつかずに現地のカウンターで支払った。で向こうの人が言うことがいいんよ。あなた日本人でいい人そうだから半額にディスカウントしてあげるって言ったの。それはなんか私ちょっとそれ聞いた時に、現地のその伝達ミスで、そのカウンターそのフロントの人も知らなかったのかなって思ったけど、半額にするって言った時点で分かってた。分かっとったと思う。 100% 取るのは気が引けたんじゃろうねじゃけいやなんで半額にって思ったけど、当時の私はラッキーとしか思わんかったんよ。で喜んで半額払って日本帰ってきて何気に明細見てたら行く前に落ちとるじゃんって、もう引き落としされとるじゃんってなって、別れ際のハグは何だったんとか、お金がどうのこうのよりも私がショックやったのは親切なふりして実は悪どいみたいな。その人が、悪い人だったっていうか、多分その人の手元に入ったんですよね。入ったと思う。でブッキング.com にも言ったけどレシートないんだったらどうもできんって言ってレシートもらわなかったですか？もらわんかったんよ。そんなことされとるなんか思わんかったけ、別に帳簿今レシートはいいわと思って、いいわも何もいいわっていう考えさえもかすらんかったそのギリシャのホテルは、どのくらいのレベルのホテルなんですか？ゲストハウス的な。そうじゃけんまだ良かった。半額でも半額安かったけん。
いやでもなんかその払わなくてもいいお金を払ったすごい嫌なまあね気持ちって大きいですよね。まあ私のその半額50% のお金がギリシャの経済回しとるかもしれんと思ってそんなわけないんだけどいやもう別れ際のハグとかね、なんかそのメンタル面を私の感情を返してみたいな、もうそのちょっとしたお金を取り立てに行くためにギリシャ行っちゃろうかって思うぐらい本当にそれは受験メールしてももちろん返ってこんし、私が行く前にメールしたら質問もすぐ返ってきよったんよ、返答が。同じ人やと思うけど、まあじゃあオーナーだったと。私はオーナーだと思うとった。日本人なめんなって思っちゃうけど、ちょっとそれはちょっと、でまあそれを友達に言ったら身ぐるみ剥がされんかっただけマシだと思えって言われて、じゃあヨーロッパはそういうスリとか詐欺とか多いっていうのは聞いとったけど、それを少額で自分が体験できたっていうことでよしとしようっていうふうに思ったけど、そうですね。もう勉強代っていう、もうそうやって折り合いつけていくしかないもんね。なんかでもそうですね、でそれの解決方法として気をつける点としては、アゴダだったりとか、ブッキングドットコムとかで、予約をした時に、いろんなプランがあって、で先にお金を払うものと現地でお金を払うって選べたりとか、プランによっていろいろ変わってたりとかして、で実際に前日までにお金を支払わなきゃいけないものってプラン的にやっぱり安かったりとかするんですよね。でそれをちゃんと、払ったかどうかを確認して、それ大事、大事。あと現地で払う税金とかもあるじゃん。その何円は口座から落ちるけどアゴダに払うけど、現地カウンターでいくらの5ドルの税金を納めるよとか。国によって違うのかな。かもしれん。国とかホテルによって違うかもしれん。今回アフリカで取っとるのはもうどれもそれだった。じゃけなんかこう自分がバリア張っとるじゃん、めっちゃ騙されちゃいけんとか思って、で向こうの人から税金何ドルって請求された時にって思って、なんかトラブルにならんように、大体このぐらいのこういう税金を支払わなきゃいけないんだっていう。それも全部メモしとる。いやもういいと思いますね。そうじゃないと向こうの人はもらって当然のお金で私を騙しとるわけじゃないのに、自分がもう頭からそのことが抜け取ってそうなったらね、相手も当然のことをしてるのに。そう鳥さんはアゴダとブッキングドットコムどっちが好き？私結構アゴダで取る。私もアゴダなんよ。でブッキングドットコムはさ、安いと思って手続き進めよってもなんかで上乗せされていく、なんか税金とかサービス料とかなんか上乗せされていって、結局トータルで見たらアゴダと比べたらめっちゃ高くなっとるじゃんってなっちゃう。たまたま私がそういうケースに当たっただけかもしれんけど、アゴダとブッキングドットコムどっちも海外のホテルの予約に結構特化した、サイトですけど、やり方がちょっとずつ違いますよね。予約の仕方っていうか検索の仕方とか、でも多分ブッキングドットコム派とアゴダ派に結構分かれるかなと。そうよね。でポイントが欲しいけんもやっぱどっちかどっちかでも種類は圧倒的にブッキングドットコムの方が多いですか？ホテルの種類は多いかね。見比べてみて、どっちが安いかっていうので決めてもいいかもしれないですね。まだ自分に英語力があればそういうところを通さんでも直に検索して予約できるんじゃろうけど、意外とでもホテルとかって直接予約する方が高かったりしますよね。そうなん。なんでそういうことになるのかね。管理が楽だったりもするんでしょうね。あと割引ってもしかしたらそのホテルが割引してるんじゃなく
で、なんかアゴダの中の課金システムか何かで安くなったりもするのかな、ちょっと分かんないんですけど、なんかホテルに直接予約する方が高かったりもありますね。英語がどうせ分からんしとか、なんかもう決め込んじゃうと英語で検索するっていうことをせんなっちゃうね。で語学力はすぐに欲しいと思ってもお金で買えるものじゃないし、やっぱ毎日の積み重ねやなって思いながらめっちゃサボっとったけどね。いやでも日本で、日本人同士だけのコミュニティで英語力を上げるって本当にすごい努力をしないと難しいと思います、そうよね。私が前ここでカフェしよった時に、ここでイングリッシュカフェっていうのをやりよって、週に1回海外の人を呼んで、で日本人で英語を勉強してる人たちを募集して、で海外の人囲んでみんなで英会話でワーワー言うっていうのを、コロナ前にやってたん。で間違えてもいいからとにかく口から出そうっていうことを目標にイングリッシュカフェをやっとって、でやっぱみんな仲良くなるよね。日本人同士も仲良くなるし、でその海外の人と SNS 交換したりとかもあったりして、だけど私は英語を勉強しおる人は本当にたくさんおって、アウトプットする場所を探しおるなっていうのを本当に思う。大体みんな毎回同じメンツだったりするけど、たまにこう違う人がね入ってきて新しい風吹いたりとかしたけど、アウトプットする場所が本当にない。オンライン英会話とかね、お金払えばね画面越しにでもできると思うけど、尾道だとイングリッシュカフェとかって他にありますか？公民館がねやりよる講座とかはあったりするし、その造船関係の人とかね、東南アジアの人も多いけ、人数的にはおるんじゃろうね。買い物しおる人もよく見るし、だけどその人たちとの縁がない。道端で歩きを捕まえて話しかける勇気もないし。勇気はない。私がそのフィリピンからセブ島から帰ってきて、せっかく海外の人に免疫がついとるのにまた喋らんくなったら またシャイになっちゃう。でそれをどうやったらその免疫を保てるかっていうのをお客さんがアドバイスくれたのが、ここでイングリッシュカフェしたらっていうことだったんで、英語を常に身近に感じて、英語から離れない、そういう環境を作ったらいいんじゃないって言ってもらって、でイングリッシュカフェをやってた。もうやらないですか？いや、イングリッシュ居酒屋できたらいいなって思う。本当に。でコロナが収まって尾道に移住したいっていうね、アメリカとかカナダの人たちも帰ってきて、もうめっちゃ活動頑張りよるから、なんかそういう人たち囲んでね、できたらいいですよね。できたらいいなと思う。私は英語を勉強するっていうのもタイ語を勉強、タイでタイ語を勉強するっていう経験だったんですけど、やっぱり、私お酒が飲めるっていうのもあって、お酒が入った方が喋れる。羞恥心もなくなるし、間違えててもそんなに気にならなくなるし、なんか思ったことをすごくこう話すようになるから、お酒は結構いいスパイス。確かに。もうイングリッシュカフェに限らず、お酒が入ると人と人との距離がすごい縮まるなっていうのはカフェから居酒屋に変えてすごく感じる。だからそういう意味でもやってよかったなって思うし、私お酒が飲めんけど、お酒飲みよる人の幸せそうな顔見るのが好きなんよ。もうなんか自分はお酒を飲むから、お酒を飲まないのにお酒を飲んでる人は見れないんですよ。そうって思うから。だからそういうそのお酒飲めないけどお酒飲んでる空間好きなんですって言われる方も天使になるんですね。もう神です。でも私はどの日本酒を嗅いでも注射のアルコールの匂いにしか思えないぐらい、我慢したら飲めるけど。我慢しなくていい。そうなんよね。でこれ暇な時間に飲んでしまうじゃろうけ、自分が好きだったら。じゃけん飲めん人でよかったなっていうのも思う。で海外の人が来たらジャパニーズ酒飲むとか、なんか日本のものを美味しいって言ってもらうのがすごい自分の喜び。
もう白あえだとかね、ちょっとしたものでも喜んでくれる。海外の人白あえ好きですか？白あえ好き。まあ好んでた白あえって感じじゃないかもしれんけど、美味しいねみたいな。そうこれなんて言うのとか、聞かれたりする。白あえってあれですよね、甘い豆腐。そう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 。それ結構苦手なんですよね。海外の人ってあれ好きなんですね。好きよ。あとししゃも焼いたり。でししゃもって英語でなんて言うんかねって言って一緒に検索したりとかね。なんて言うんですか？忘れた。昨日調べたばっかりなのにね。なんかでも違うか、タイ語かな。なんか卵の魚みたいな。なんかそんな忘れちゃった。ちょっと調べてここに出します。ししゃもは英語で A smelled. ちなみにタイ語は ปลาไข่ タイ語の直訳は卵の魚。おそらくししゃもが卵を抱えていることからこう呼ばれているんだと思います。海外の人が来て、でその人に日本のもの出して美味しいって言ってもらうこと、私が出せる立場であるっていうこともすごい幸せだなって思う。本当になんかせっかくね日本に海外から来てくださってる海外の人に日本の美味しいものを紹介できるっていうのはやっぱり嬉しいですよね。でそれで美味しいって言ってくれるとでしょみたいな、やっぱり自分の母国のものを褒めてもらえるとやっぱり嬉しいですよね。でもビーガンの人も多いかったりするけね、味噌汁作っとってももうそりゃ魚の出汁入っとったらダメですとかさ、コンソメもダメじゃしね。そうですね。じゃあお味噌汁は昆布だけで取ってたりする？じゃあビーガン用とは別？もうほぼこんけど来る時は来る。じゃあそういう人に何出すかって言ったらおにぎり、梅干しもビーガンじゃん。そうですね。植物で海苔もだし使ってない味付け海苔じゃなくて普通の味なしの海苔とご飯だったらもうそれだけでビーガンになったりするし、白玉団子ときな粉とかそれでもビーガンだしね。なんかビーガンって聞くと特別な感じがするし、なんか小難しいイメージがするけど案外あるんよね、ビーガンのものって。前の会社、前にサラリーマンしてた時って海外の企業の人とやり取りする部署だったんで、海外の人が出張で日本に来ることも結構あって、でその来た海外の方を、接待することもあったんですけど、マレーシアの子たちが来た時に、イスラム教徒の方たちなので、ハラールじゃないですか。ハラールはビーガンとかベジタリアンとは違うんですけど、でも食べれるものが結構限られてて、お酒がダメ、豚がダメ、とにかくハラールじゃないものはダメみたいな感じだったから、結構レストランとかも限られてて、だからなんか結構難しいイメージがあったんですけど、豚を運んだことがあるトラックに豚以外のものを乗せて運んでそれもダメとかね、もうほんまに厳しいね。ハラールはなんかすごく厳しいみたいで、ハラールのルールにのっとった解体の仕方、屠殺の仕方ですかね、をしているところじゃないとハラールのものにはならないのと、そのルールもなんかその半径何キロ以内にハラールじゃない屠殺場があったらダメとか、なんかそういうのも結構厳しいらしくて、ただ好きとか嫌いとかでやられてる方だったらまた別ですけど、宗教上だったりとか、その健康上の理由だったりとかして食べ物が限られてると、やっぱりなかなか提供する側もなかなか難しいですよね。そうですよね。モルディブの友達が日本人女性で向こうの人と国際結婚してる人、もう断食めっちゃ頑張っとったこの間。もうラマダンに入るって言ってでもラマダンって結
結局あれですよ、日が出てる時に食べちゃいけない、でもやっぱそれでもやっぱ大変なんじゃろうね。まあそうですよね、もうやっと明日で終わりよみたいな感じだったけど、でもやっぱりありますよ、そのラマダンの時期に、そのマレーシアとかに出張行く時は、やっぱりこう自分たちはイスラム教徒じゃないから、ご飯とか食べるんだけど、ラマダンやってる方たちの目の前で食べないようにするとか、そういうのはやっぱ気をつけ、会社の中で気をつけましょうっていうルールとかありましたね。やっぱ海外が好きじゃなかったらこういう情報にも全然目がいかんかったやろうし、興味のアンテナがめっちゃ出るよね。そうですね。でその中からアイデアとかインスピレーションもそのアンテナ伝って降りてきたりするけ、なんかそれが仕事とかにもすごく役立っとるなって思う。でも本当に私もなんかそういう違いとかが単純に自分がそう好きなので、国によってこんな違いがあるんだとか、宗教によってこんな違いがあるんだとか、そういうのをこう知れることがすごく楽しかったりするので、やっぱ海外旅行はすごい好きですね。この間タイにコムローイ、コムローイ、あれね、行ってまあめっちゃ綺麗だったね。インスタとかでしか見たことがないようなものを実際に自分の目で見れるっていうのは、もう本当やっぱ言葉では言えん感動よね。でその時にこの象の絵後から写真載せます人間が筆に絵の具をつけて、象の鼻に渡したら象が鼻の先で筆持って描く、後から載せる絵はもう100% 象の絵で描いて、象の力です。象ってやっぱりこう頭いいし、結構鼻が器用ですもんね。でも本当象が象を描くってすごいよね。今多分載せてると思うんですけど緑の草原があって木が2本あって、でその横に象がパオーンって鼻を伸ばしてる絵なんですけど、これ上向きじゃけいいよね。下じゃなくて上じゃけね。なんか笑っとるようにも見えるし。そうですね、そうですね、すごい笑ってるみたいで小川描いて花も描いて、で黄色とピンクは絶対混じってないもんね。そうですね、ちゃんとこっちはこの木は黄色、この木はピンクっていう風に象が認識して描いておけ。でしかも大地の部分は一回黄色でベタ塗りして、でその上に緑をのせとる。やっぱりちょっとこう深みが出る。深みが出るこれは象の美的センスなんですか？どうなんかね、どこまで仕込まれとんかわからんけど、でも象が描いた同じ絵はなかったんよ。じゃあ自分の好みなんだ。この絵ばっかり描きおるかって言ったら全然そんなことない。私象が絵を描いてるのも見に行ったこととかあるんですけど、私はもう先入観で、横で筆を渡してる人が操作してるんだと思っちゃってて、象の美的センスなのかな。じゃないんかね。でもそうだとしたら本当に知能が高いですよね、象の。めっちゃすごい。でこれはなんかイルカショーみたいな感じで、みんながひな壇にね、そうもう本当イルカショーです。それで欲しい人は前に出てきてくださいって、もう早いもん勝ちじゃってアナウンスがあったけ、もう書きおるの見て私はめっちゃ感動して、一番後ろの方座っとったんじゃけど、もう書き分けて前にすいませんって前に出て行って、で絵買うって言って。これどうやって持ってこうくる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 って巻いて、ほんで象さんの排泄物、で象のうんちで作ってるパイン紙って筒卒業証書みたいなあんな筒、でっかいやつを象のうんこで作っとるやつ、作った筒に入れてもらって持って帰ってきた。で私がいるって言いに行った後も何人も後から降りてきて、僕も欲しいみたいな。そうだけどもう1枚しかないけ、もう決まりましたって言って断りよったけど、貴重な1枚ですね。そう思うと、そのストーリーを聞くと
この絵がさらになんか魅力的に見えますよね、でお客さんにもこれ象が描いたんですよって言ったらって嘘でしょっていう時に象が筆持っとる動画見せたら信じる。意外と知らないもんですか、象が絵描くって。なんかテレビで見たことはあるってみんな言う。知らん人は知らんけどね。象って意外と鼻って先っぽが、象の鼻の先っぽってなんかこんなチューリップみたいになってて、うまくこう持って動かしますよね。そう言われてみたらこうなっとる気がするね。すごい。まあバナナとかサトウキビとかめっちゃ食べよった。ね、もうぜひタイにも見に行ってください皆さん。タイはおすすめです。